放送席解説には元 WBA 世界スーパーフェザー級スーパー王者内山隆さん、元 WBC 世界フライ級王者内藤大輔さん、ゲストには千原ジュニアさん、山本千尋さん、4方をお迎えしてお送りをしてまいります。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあこの試合 WBA ルールで行われる一戦です。第1ラウンドがスタートをしました。共にオーストックスに構えます。まずは立ち上がり、ジョシュア・フランコが58キロという今朝の体重でした。これがどういったコンディションなのかというところ、それからこのフィジカルがどうなのかというところが一つの注目になっていきます。内山さん、序盤そのあたりちょっと注目なんですが、いかがでしょうか。やっぱね、向かう時体の大きさがね、やっぱ一回りフランコでかいですね、はい、このあたりは内藤さんも感じられますか。そうですね、なんか上半身が少しやっぱ一回り多く見えちゃいますよね。ガシリしますね、でこの圧が前回かなりね、こうやってプレッシャーをかけながらやってきたというところですが、これに対して井岡一翔がどういう風にやってくるか。ただ今中央として左のジャブを打っていきました。まずは立ち上がりは内山さんはどういったところを注目されますか。まあ、今お互い距離を探っている状態なんで、まあ、お互いジャブの差し合いから始まってますよね。はい、はい、まあ、井岡選手としても前回の試合の反省点ちゃんとあると思うんで、はい、まあ、2ラウンドぐらいからしっかり修正していくんじゃないですか。まあ、とにかく井岡選手はディフェンス本当に素晴らしい選手で、もらわないというところも一つあります。内藤さん、この立ち上がりの2人の動きというのはここまではどうご覧になっていますか。手は出してますけど、はい、やっぱり、まだ前回、ね、最初から前回でいってないですね、やはり長い12ラウンドを考えながらという ね、 そ う、 ですね、そういった入りになっています。軽いパンチの応酬って感じですね、まずは。前回の試合はジュニアさん、もう本当に見立てによっていろんな、ね、考え方が分かれるという判定でした。そうですね、まっすぐ、攻めてくるフランコなんで、そこを井岡さん、今回は井岡さんが回りながらみたいな感じにやられるのかなと思ってますけど、はい、ボディやっぱりまっすぐ下がると少し印象的には良くないというところがありましたので、このあたり、まあ、今内山さんボディ返しましたけれども、はい、こういったところ大事ですよね。いやだ、おー、ボディに打つことによって上への注意力がなくなってくるんで、はいはい、しっかりボディに打つこと大事ですね、まあ、今右のフック打ちましたけども、あれもやはりボディが一つの伏線に内山さんなってたわけですよね。そうですね、はい。さあ、そういった中で山本さん、この緊張感、はい、改めていかがですか。1ラウンド目やっぱり緊張感はすごいですね。でもよく見ていらっしゃる、まだこう探っているっていうのがよくわかりますね。はい、左しっかりと返していきますようか。ただ、まあ、もちろん手数が多いスタイルがジョシュア・フランコですので、そのあたりを取るジャッジがいてもおかしくはないという立ち上がりになっています。左のジャブをついていきます。はい、フリーヒットがなければ手数に振り分けられることが多いですからね。上から下へと打ち分けていきました。ワン・ツー、井岡もしっかり返していきました。ですから内藤さん、こういったしっかりとまとめることも大事ですよね。そうですね、はい、見栄えもいいですし、そして今はしっかりとこうやって足を使っていきます。第一、井岡はほとんどそれもらわずに、この相打ちのやっぱ得意のフック、はい、これですね、同時打ち、こういうのはすごく良かったですね。はい、はい、第2ラウンドがスタートしています。1ラウンド、内藤さんは入りどういうふうにご覧になってました。そうですね、手数はフランコ多かったんですけど、井岡選手の方が多少クリーンと多かったのかなという感じでしたね。はい、で言えば、まあ、フランコでしたけどね、まあ、でもそういうスタイルなんでね、フランコ選手は。そうですね、で1ラウンドご覧になったときに、まあ、お互いに12ラウンドも考えながらみたいな話をちょっと内藤さんされてたように思いますが、そうですね、この試合早いラウンドで終わる可能性っていうのはいかがですか。低いのかなと思います。あ、そうですか、はいはい、やっぱりこれは12ラウンドしっかりお互いに使いながらという感じですかね。そうですね、ただフランコが、ね、どの程度のコンディションかが僕はちょっと気になるんですよね。体つけ大きいというアミゲー、ヨカがショートパンチ当てました。いいですね、そしてアッパーへ、もう一回アッパーからヒットフック、ちょっと嫌がってる感じしますね。まっすぐ下がっていきました。聞いてるの、聞いたんだ。さあアッパー追ってくる、ゲーさあ右に追ってきます、ヨカチャンス、まっすぐ下がっていく、ちょっとやばって、かなりやばってますね。これだけ内山さん、あからさまに嫌がるっていうのはちょっと意外ですね。ね、本当、ボディですかね、すごい、ね、
急に何が効いたのかなって感じでしたけど、はい、ただ少し今ジョシュア・フランコも戻しつつあります。あのジャブは意外とポンプ軽いんですけど厄介ですね、やっぱり、まあ、あれだけ手数ありますからね、はい、あの辺りを取ってくるジャッジもいるかもしれませんで、なのでその辺りはあまりもらいすぎたくはないという意欲か、左のジャブを出していきます、はい、ボディが効いたのかもしれないですね、なんですかね、なんかちょっと嫌なような素振りなんだな、はあ、今もボディそしてロイを返していきます。下から上と使い分けていこうというジョシュア・フランコ、まあ、何しろ基本的にはこの、まあ、言ってみれば圧をかけるスタイルなんで、その体重で結構ね、超過したところ、まあ、実際どうなのかというところもありましたけれども、左フック、井岡が左のフックを当てました。さあボディ、この突進はどうですか、内山さん、止められてますか。いや、今のところ止めてますね、左フックまとめる、ね、上手ですよね、ボディ返します。ただやっぱり、ね、パワー自体はそれボディ持っています。よから合わせるボディとか本当に上手いですよ、もう一回ボディ、皆さんあのボディなんか非常にコンパクトになってますね。その前のショートの右が入ったんですね、はい、ボディまとめる、もう一回ボディ、すごい出てますね、はい、井岡選手、より何かあの内藤さんアグレッシブですね。そうですね、早いうちからアグレッシブですね、はい、今回自分から前に行ってますからね、まあ、今回は倒しますという発言を実はあの前日の会見などでも、ね、言ってたんですけども、ボディ狙ってるな。改めてこの2ラウンド井岡のシーンです。いや、内山さん、このタイミングいかがですか。いや、やっぱね、この接近戦でしっかりクロス当てたりとかね、そういったところ本当もう熟練の技ですよね。そしてこのアッパーからフックへとつなげるという動きもありました。まあ、ただこうやって内藤さん結構前に来ました。さあ改めて、まあ冒頭にもご紹介したんですけれども、前日の計量の段階で 3.1 キロオーバーだったジョシュア・フランコ、体調面が果たしてどうなのかというところ非常に気になるところではありますけれども、あのボディなのかあからさまに嫌がったあの反応っていうのは内山さんどう見ますか。ボディですかね、なんか、でもなんかあからさまに急に嫌がってましたよね本当に、はい、アッパーを打ちます。まあ、ここまでなんですが、山本さんご覧になって、あのジョシュア・フランコ選手どんな印象を持ってますか。そうですね、こんなにジャブが多いんだということにまず驚きがあるのと、ただ井岡さんも左ボディとフックすごい入ってたので、はい、いい流れだと思います。ボディしっかり打っていきます。最初からビチャビチャなんですよねフランコは、はい、なんだろう、水、ね、ボディすごい濡れてるんですよね。あの汗をかいているということですね。汗なんですかね、これね、だとしたら早いですよね。ですよね、かなり背中がねこう結構光ってるのが、そうですね、今内藤さんご指摘をされたところですけれども、前には来ます。まあ、このあたり体調アップ、ボディちょっと動きが止まった。左からアッパーを突き上げていきます。アッパー、井岡も返した。この接近戦の距離というところでは、ここまで内山さんどう見てますか。いや、すごくいいと思います、はい、ボディ、ボディ、ボディ狙ってますね、もうすごいボディ狙いですね今回、完全に相手のパンチ合わせてますね、ね、井岡ボディですね完全に、その狙いもしっかりとあの上で負けをしながらジュリアさんやってますよね。そうですね、こうなってくると、ジュリアいいですね。ジュリアさん、どんなところ見たいですかこの後は。いや、やっぱりもう全てをパンチで吹っ飛ばすぐらいの結果出してほしいですね、はい、ボディまとめる、もう一回ボディアッパー打っていきます。右のフック、右を出していきます。でこれ井岡が前進する展開なんですよね。なんか今回あのフランコ選手、ボディちょっと力強さに欠けてる前回より気がするんです、はい、なんかちょっとパワーを感じないですね、明らかに下がるシーンがねこうやって増えてきています。ジョシュア・フランコ、アッパー、前回の試合は中央取って結構プレッシャーかけるようなスタイルがあったわけですけれども、内山さん、あの事前番組の時に中央取ってね、しっかりと相手をスキルにするという ね、ロープ背負わないで やれば、はい、やった方が全然いいと思いますね、そういう意味ではここまでどうでしょう、あの仕上がり具合もいいというふうなお話がありましたが、いい戦い方してますよ、ペース取ってますね、はい、ボディ打っています。左のジャブを打っていく、
左のフック、ジョシュア・フランコも打ちます。右から左へつなげていきます。ただガードはできています。そしてボディを返す井岡、下から上へ。うまい。今の内藤さんコンビネーションいかがですか。上手ですね。下打って最後上に返して上手でしたね、はい、そして上下と打ち分けて、ただジョシュア・フランコもこうやってコンビネーションを返します。ね、このパンチが厄介ですね。はい、全部井岡和人のペースで進んでるかなと思います。はい、まあ、クリーンヒットと手数も含めて、まあ、致命傷というかまともにクリーンヒットやっぱもらわないところがすごいところですよね。はい、井岡選手割とはっきりとこれは取れてるってかな、もしかしたらっていうのもありますけど、はい、でもあのポイント的にはやっぱ井岡有利だと思います。これから第4ラウンドへと入っていきます。まあ、今回再戦というところでジュニアさんもまでこの再戦というところ一つ注目されていると思いますけれども、前回の試合と比較してジュニアさんどんな印象を持たれてますか。やっぱりフランコはそのラウンド後半残り30秒ぐらいで手を出してくるんで、あのあたりはさすがうまいなっていうのがありますね。ジャッジがどう取るか、はい、このあたりの印象の残し方っていうのは内山さん大事なんですね。まあ、やっぱね、はい、あの後半の方が記憶って残りやすいんで、はい、だから後半の方に追い上げた方が印象はいいですね。はい、確かに残り10秒のところをしっかりとジュニアさんまとめてましたもんね、フランコね。はい、あのあたりがジャッジに対する印象でどうなのかというところは一つポイントにはなっていきそうです。ただやはりどうでしょう、前に来るというところでいうと内山さん、あのより井岡前回よりは出られてますか。いや、だいぶ出てますね前回。はい、はい、あ、ただちょっとジョシュア・フランコがこういうところやっぱパワーあります、手数を出し始めています。まあ、初めどうかなというふうに思っていたんですが、少しフランコが前に来る展開になっています。戻ったんですね、今の。ちょっとこれは井岡気をつけたい。もらったんですよね。ナイスボディ、やがってますね。ボディはキャスターにちょっとやられますね。そんな感じですね。またボディ、やがってる。下から上しっかり打ち分けていきます。なんですかね、あのすごい濡れてるんですよフランコ。これ汗なんですかね。はい、まあ、当然ねもうびちゃびちゃですよ。水かけるのもありますけれども、なんかそれ以上によりちょっと汗かいてるような感じもありますね。すごいですね。左フック、しぶきがすごい飛んでるんですよ。右フック。改めて内山さんに伺います、あのここまででフランコ一番気をつけたいパンチは何ですか。やっぱ右のフックとかそういうパターンですね。まっすぐのパンチが苦手そうなんで、はい、右フックがやっぱり振ってくると威力があるんで、そこは気をつけたいです。はい、今まっすぐ下がっていきました。はい、入ったんですよね今ね、はい、今一瞬効いたんじゃないかな。今セコンドからも効いたという声が飛んでいます。ボディ、ボディ返しますが右のフック左のジャブをついていきます。イゴがマンツを打っていくフランコ、一人ちょっとここは気をつけたい。もらいましたね。ちょっとフランコが今どうでしょう、内山さん手数出してますか。ちょっとこう手数出るとちょっと厄介なんで、はい、そこでやっぱり返すことをしています。まあ、ここでどうでしょう、まあ、ちょっと足を止めて打ち合ってしまうとまともに圧をかける、ね、フランコというふうな感じもなりますが、ここはしっかり返していきました。右のフックボディへつなぎます。左フック、あ、左フック返した。まずここはパス。このラウンドちょっと少しもらってますね。ですね、はい、ここはしっかり足を使いながら返していきたい井岡。まあ、この辺りはさすが山本さん、フランコですね。本当ですね、緊急の付け方といい、このフック怖いですね。さあしっかり圧はかかった状態になってきました。こういうペースになってくるとフランコのペースです。第4ラウンドもフランコかなというラウンドでした。はい、まあ、そのあたりちょっと理由も伺いたいんですけれども、内山さんどういったところでしょうか。やはりフランコのパンチを少し、被弾するようになってきたなというところですね。手数も今のちょっと手数が多かったんで、はい、うん、多くて被弾も多かったっていうところが、まあ、フランコ選手かなと。このあたり内藤さん、ちょっとフランコが変えてきたと出してきますよね。はい、今回足止めてね、というか前出てるんでね、井岡選手は。さあこれから第5ラウンドがスタートをします。ジョシュア・フランコは 2.9 キロ、2回目の計量でもオーバーをしていたという中での一戦になっています。まあ、ですので当日の体重がどうかというところで、ちょっと一回りやはりフランコが大きいかなという中で、まあ、序盤は元気なんでできる。問題はこの後中盤以降、内山さんどうなってくるかですね。はい、そうですね、はい。まあ、フランコはね、やっぱスタミナとか手数が、スタミナとにかくあったんで前回、はい、ああ今
スターフックが内側だったら怖いですね。ちょっと距離が近いですよね、はい、リードフック足止めてましたよ、ね、はい、うん、ちょっと足を止める展開が成田さん、井岡増えてきましたよね。そうですよ、はい、さあここはフックまとめるアッパー、ただここは危ない距離、お互いに切れた、ワンツー切れましたね、切れた切れた、右の目のあたりからカットがあります。ジョシュア・フランコ、さあ左まとめていきます。フランコボディー、フランコも圧をかけてくる中で井岡がクリーンヒットでカットをさせました。結構血が出てますね、左のジャブ、左フックですね、はい、まあ、打ち合いの中で当てられたっていうのは内山さん大きいですね。そうですね、はい、これは、ね、やっぱり、ね、上手い井岡のうまさですよね、はい、ブロック しっかりブロックするんで打ち合いの時でも、左フック、これが怖い、ちょっと今ちょっとね、さあこのフックは気をつけたい、乗らせちゃうと怖いんで、ちょっともらいましたよ今、はい、ボディ回数ちょっとロープを背負うような場面、このあたりは怖いですね。そうですね、ちょっと思いのほか今回の再戦に関してはよりお互い危険な距離であることが多くなっている。バントゥー、井岡も倒そうという気持ちで入ってはいるとは思いますけれども、バントゥー打っていく、このあたりフランクはまとめていきます。左からダブルフック、おっと動き変わった、フランコ、さあガードルのカウンスが打っていく、すごいですね、ボディー5連打ぐらい打ちましたね、はい、イオンから執念みたいなものを感じますね、目腫れてきましたね、結構切れてまして、はい、目腫れてきてますね、ちょっと上の方がね、マルタのあたりだいぶ腫れてきてるような様子が見えます。すごいですね、あと血がだいぶ出てる、だいぶ出てる、いやしかしいやこれジュニアさん相当リオカ選手今日気合入ってますね。フック7連発ありましたよ、ねえ、いいね、もさあさらに右、ボディー、いやいやいや、明らかに倒すキラーモードのリオカになってます。そうですね、左フック、さらに右、さらに右、待って打っていく、ちょっとフランクは手数が出ない、だいぶフランク辛いですよ、おーナイス、いや山本さん気持ち見えますね、本当ですね、今もう締めてますね、すごいよ、右側の結構出てますから、はい、見えづらいです、あれ相当見えづらいですよ、そうなるとよりどうでしょう、左のパンチは当たる可能性増えてきますよね、当たりやすいじゃないですか、おーナイス、おーフック、いい感じ、少しパックリと湧いているように見えます。見てみましょう、お失礼いたします、ただいまの第5ラウンド右スト赤子のジョシュア・フランク選手、右目の上をかけ、これですね、おそらくこれですね、ヒッティング青コーナー井岡一郎選手、今場内にもヒッティングによるカットであるという発表がされました。間にも結構開いてきています。そうですね、これ精神面の影響というのはいかがですか。いや、やっぱ嫌ですよ、血出ると、はい、これ少しどうでしょう、早めに一目に行かなきゃなんていうふうにフランクを思う可能性っていかがですか。まあ、レグリストップになる可能性もありますからね、やっぱ傷がひどすぎると、はい、嫌ですかね、嫌じゃないですか、いや、見てたんだけど、見せかけてなかったの。ああそうなんですね、そうするとやっぱりちょっと汗の量が多いということも言えるかもしれませんが、ボディーそんな感じですね、インターフェン中にこう汗をかいて止まってる間に出てるかもしれないです。リードフックからアッパーへとつなげていきます。さあ左を打っている、このあたりもスウェーでしっかりとかわしていきます。井岡どうでしょう、フランコの様子をご覧になって内山さん、はい、目が見えづらくなっている影響というのは感じますか。いやあるんじゃないですかね、結構血もやっぱまだ止まってないですから全然、はいはい、さあそういった中でこの左のジャブを出していきます。左フック、ナイス左フック、ただこの状況で足を止めて打ち合うっていうのはリスク面考えてボディーマン打ちましたが、ただこれうまいですよね、中間ちょっと中間距離が怖いですね。ですよね、はい、お互いに当たるような距離の打ち合いがさ、ボディー強烈に当てました。左のジャブダブルで打ちますフランコ、ちょっと井岡選手の右目を腫れてきてますね、はい、ちょっと結構もらってますかね、フックのパンチ、少し、だからこの足を止めて戦っているこの今回のスタイルが吉と出るか強と出るかですね、これジュニアさんちょっと予想外なんですよ、私にとってはいかがですか。足止めていけるって踏んでるんじゃないかな、あ、まあ、それは言ってみれば倒せる可能性上がりますよね、間違いなくね、本人は倒す気満々でしたからね、おそらくそういったこともあるのか。さあ追い込んだアッパーからボディー、ボディは明らかに嫌がる様子があります、
かわします。左フック、ガトゥースリーまで行きました。フランコ、この後のコンビネーションも頑張ってるだけだ。結構フランコ変化を内山さんつけていきますよね。ちょっとつけてますね。はい、簡単ではない相手です、うん。さあここは左ダブルで打っていきます。フランコ前に詰める。まあ、ただ体重の影響、まあ、体調はどうなのかなというふうに思いましたが。そうですね、はい、内藤さんいかがですか。フランコもそうなんですよ、今のところでも手数バンバン出してますね。ですよね、そんなに影響はなかったから逆に言うと、あ、バジョリチャンス、さあからさまに下がった、ね、笑ってますね、ただボディがね、やっぱり嫌がってる感は見えるんですけどね。はい、襟を返します。フランコ残りは10秒、ボディカウェイパー、ナパイギストレート、ポイント取ったと思います、はい、まあ、この辺りのフックも非常にいいパンチがありました。内藤さんはこのラウンドどう振り返りますか。前半手数でね、押してる部分もあったんですけど、フランコが、後半クリーンヒットで言えば井岡選手の方があったんじゃないかと思いましたね、うん。まあ、そうするとお二方とで特訓をしてまいりました。でまたラスベガスではいろんな猛者と内山さん力を磨けますからね。はい、そうですね、はい、やっぱ練習の成果ってすごい出てますね。この試合は WBA のルールで行われていますので、オープンスコアはありません、まあ、ですので、お互いに、まあ、どういった採点がされているかわからない状態で、試合を行っています。ただ前半終わってどうでしょう。ここまでは、まあ、ある程度井岡が取っているというふうな感じですか。僕の、はい、まあ、採点ですと井岡の方が有利ですね、全然、はい、内藤さんも同じですか。はい、はい、さあそういった中でこれから後半戦へと入っていきます。右のフック強く打っていきました。井岡左のジャブ、フランコも返していきます。まあ、今回は相手が体重超過をしている中で、まあ、その条件をあえて井岡はリスクを背負って受けたという、そういった一戦になっています。今日の段階で58キロなんとか、まあ、クリアはしたものの、まあ、本来的に最初の計量では2つ階級上の相手です。さあボディ、左フック、ボディ回数、あ、地道なポジ、あ、いいですね。さあ、相手の左フック露骨にやがりましたね。ボディ、ボディ、そうですね、動き止まりますね。もう一回ボディ、うまいな。あ、ただこの右の深い要注意、フランコを返します。あのフランコのフックっていうのはやっぱりガードは内山さん上げておきたいですね。まあ、そうですね、ガードもらわない方がいいですね、ただまあ本当ガードをしっかりしてるんで、まともにいったらもらったりはするんですけど、はい、本当に顎でもらったりとかそういうのがないんですよね、まあ、このあたりが山本さんやっぱり磨いてる基礎の、ね、蓄積ですよね。そのフランコが引いたと思ったらでも急にフックが来たりするので油断できないですよね、左フックダブルで打ちます。おー、下からパー。さあまただんだんと圧をフランコが強めていく中ですけれども、これ相手が体重超過しているという中でどうでしょうの、そのパワーだったりとか、あるいは相手のパンチだったりとか、その辺というのは内山さん、何か変化は感じますか。どうですか、前回の僕は調子が見えましたね、はい、まあ、そうすると逆にちょっと体調の方に何か影響があるかもしれないという感じですかね。それかもしくは井岡選手がうまく立ち回ってるから、ボディフランコは強い距離で打てないかもしれないですし、はい、内藤さんはいかがですか、その辺に関しては。まあ、そうですね、やっぱり体重超過はちょっとやっぱり影響は実はありますよね、はい、あとインターバル中にいっぱい汗出てますね、むしろそれがちょっと内藤さんの気になるポイントですよね。そうなんですよ、はい、だからここは落ちるんじゃないのかなっていう気はしないでもないです、ただ今結構前に来ました。ちょっと頭の注意がお互いに与えられています。で、ボディー、ナイスボディー。で結構ジュリアさん、それで聞いたかなと思うんですけど、それでも前にこうやってくるんですよね。いやでも足止めて、これ倒せると踏んでるんじゃないですかね、井岡選手はね、はい、何かチャンスはありそうな雰囲気はあります。いかがでしょうか。僕もクリヒットで言えば井岡選手の方だと思いました。手数はフランコ多いですけどね、はい、どうでしょう、その有効だというところでいうとどんなパンチが印象に残っていますか。内藤さん、あ、やっぱりボディがいいですね。でボディ、まあ、実際効いてるしガードの上からでも嫌がってますね。比べてこの後どうなっていくかですよね。
僕はちょっと前回と比べてパワーが少し前よりはないような気がしてます。そうですね、フランコは、はい、第8ラウンドがスタートをしました。タブル開けたらすごいんですよ、まあ、これ汗だと思うんですけどびちゃびちゃなんですよ、結構ね膝の裏なんかも光ってますからね。そうなんですよ、はい、左合わせました井岡。ただフランコはこうやって前に出て手数を出していきます。このジャブの評価っていうのは内山さんどう見ます？フランコのジャブ、まあ、まともにそれをもらってるわけじゃないんで全部が、なんでそこまでどうかなって感じですけどね、はい。まあ、手数は稼いではいるもののただガードはできているしそんなに有効ではないというふうな意味ですかね、はい、ジャブ当たってもちょっと浅めなんで、さあただこうやって詰めてはいきます。フランコこの前進を取ったジャッジが前回はいました。ボディー、まあ、でも確かにあのジュニアさん足止めますよ ね、 ね、井岡選手特に回り込むこともなく、はい、おー危ない、ボディ、まあ、ですからちょっとジュニアさん見てて怖い瞬間もあるんですよね。もちろんそうですよね、ボディ、ただこれはもしかするとその倒せると踏んでいるからなのか逆に山本さん何か覚悟を感じますよね。本当ですね、何かこうスタイルを変えてきたっていうのは、はい、何かこう強い意志みたいなものを感じますね、まあ、今回そのリマッチというところに関してもいろんな、ね、こう話題はあったわけですけれども、さあ僕なんかこのラウンド手数減ったなと思います。フランコ、あ、フランコが、はいはい、こうやって詰めてはいますけれども、はい、手数落ちてきてます、ボディ、それはどうでしょう、疲れみたいなものも出始めていますか。僕はそう思います、はい。さあこの左のジャブダブルで打っていきますフランコ。ただこうやって結構あのガードをしながら休んでる時間が内藤さん増えてるってことですね。そうなんですよ、はい、もうあの前半はやっぱもうどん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 手出してたんですけど、だいぶ減りました、減ったと思います、はい、あとあのクロスがお互いにこう被るような局面というのは内藤さん減りましたか。あのお互い打ち合いこの局面でそうですよね、はい、手数減ってるしやっぱ減ってますよね、はい、まあ、こういう打ち合いですよね、はい、まあ、ボディもう一回ボディ、井岡アパー、強くボディに打っていきます。そして右、ただここ足を止めてまっすぐ立ってしまうと要注意。今日はこの足の運びというところに関しては内山さん、井岡選手いかがですか。まあ、この戦いが最善だと思ったんじゃないですか、はい、非常にあのいいと思いますよ、下がらされてないんで、はい、まっすぐ下がってしまうのが前回印象良くなかったんですよね。そうですね、さですのでここでしっかりと止めておきたいところです。前進するジョシュア・フランコ、ボディお互いに打ちます。あ、危ない、あ、やばい、チャンスにして、しっかりとボディ気をつけたいですね。右返す、アッパー枠を切る、左のジャブを出していく、ボディ強烈、そしてもう一回ボディ、嫌だった距離だとね、ちょっと怖いかなという風な感じがありますけれども、このボディ、まあ、これはちょっとガードした上からでしたけれども、かわしての左アッパー。内山さんはこのラウンドに関してはいかがでした。まあこのラウンドもどちらかというと井岡が司会してたかな、ジャッジがいて割れましたよね、そうですね、まあ、ただ、はい、今回全身を止めてるんで、はい、そんなに押されてる、下がらされてるっていうのはないですから、はいはい、そこら辺は印象はいいですよね、先ほど堤隼人選手、まあ、非常にね、もう本当に同門で尊敬をしているというふうにいつも話をしている堤隼人選手の姿が、捉えられていました。左トリプルで打っていきます。内藤さん、あの井岡選手の戦い方は序盤と比べていかがですか。何か変化みたいなものは感じますか。僕はあのこのラウンドちょっとあのちょっと変化というか、もしかしたら、ねね、狙ってきたかなっていうちょっと今感じてるんですよね。それはどういったところですか。あのちょっと前半様子を見てる感じです。手数が少ない、そう感じてます。と足を使いながらなんていう感じもありましたよね、立ち上がり、はい、そうなんですよ、このラウンドちょっとね、はい、変化を感じてます。確かにそうですね、何か姿勢も含めて、まあ、当然ねペース配分みたいなものも考えなければいけませんけれども、まあ、そのあたりも考えてるのか、それとも何か、負けをしてるのか。そうなんですよね、はい、なんかもしかしたら狙ってる部分があるのかなって感じてます、ボディ今来るところ狙ってました ね、 ね、そうですね、アッパー、ちょっと聞いたか、アッパー、内山さん、やっぱりちょっと誘ってる感じもあったんですね。なんかあのストレート
ライトにストレート合わせましたね、カウンターね合わせましたね、はい、タイミングしっかりと見ていました井岡ボディー、しかしレフクこれ要注意、ジョシュア・フランコもいいパンチを持っています。左ジャブを出していきます。いやでも何か心が一瞬折れたかなっていう思った前半 の、 あのボディで、下がったシーンがあったんですが、意外にも山本さんそれ以降下がるシーンがなくなってきました。フランコですね、結構減らないですもんね。ですよね、この辺りはさすがのジョシュア・フランコ、まあ、もちろん軽量失敗というのは褒められた話ではないんですけれども、まあ、ただやはりチャンピオンとしての意地はしっかりと見せています。あえてそんなに手数出さずに逆にプレッシャーかけるジュニアさん、なんかまた流れが面白いですね。そうですね、なんか8ラウンドぐらいから、サラストレーナー行けって言った感じがしますね。そうですね、ちょっと狙ってる感じありませんか。さあ左のジャブで巻きを打っておいて、相手が来るところ先ほどはしっかり捉えました。左のジャブ、はい、逆にフランコの方が足ちょっと使ってますね、このラウンド。あ、そうですね、それは何かその気配を逆に感じた可能性。いや見事に返した持ってきましたよ、カッソ。いやもうお手本のような内山さん、ディフェンスワーク、ボディワーク、ボディワークうまいですね。今度逆に井岡が足使って今誘ってる感じがするんですよ。パー、そして追撃、まっすぐ下がっていった。汗がすごいですよ、フランコ。ね、さあ残りは10秒。ただだいぶ井岡選手が余裕が出てきたんでしょうか。動きに少しこう遊びというのも見えるようになってきました。こういったシーン、マタドール的場面をちょっと感じられましたね。あ、そうですか、はい、はい、確かにあまり井岡選手は出してなかったですもんね。そうですね、ちょっと休んでたのか、はい、内藤さんはこのラウンドいかがですか。僕はね、本当に難しかったこのラウンド、ちょっとごめんなさい、あえて、まあ、ないんですけど、はい、あえてちょっと難しいのに10対10にしてます。うん、そういうのダメです。ちょっとごめんなさい、そういうのダメです。内山さんがストレ入ってしまいました。微妙です、すいません。まあ、基本的にはね、ラッチ超過という話があって、体つき熱いというふうな話がお二方からありました。ただどうでしょう、もうその影響というのはほぼ忘れてしまって、内山さんいいんでしょうか。そうですね、はい、ただもう早いですね、あっという間に10ラウンドですね。いや本当そうですね。で先ほどあまり手を出さなかったということは、これ井岡選手このラウンドにどういうふうに何か、まあ、狙うかもしれないですよね。いや山本さん、そういう戦略も含めていろいろ考えますよね、12ラウンド。本当ですね、10ラウンドがこんなにあっという間に過ぎるとは思わなかったというぐらい、それぐらいお二人の手数が多いんだなと思いますね。フランコ頑張ってますよね。そうですよね、体調で、体調どうかなと思ったんですけど、はい、で出してますわ、グッて落ちなかったですですね。あ、ここもちょっとこういったパンチはちょっと内藤さん怖いですね。そうそうです、気抜けないです。はい、やっぱりちょっと外から来るあのフック系のパンチは内山さん怖いですね。そうですね、でこのラウンドはどうでしょう、またあんまり手数出してないんですが、上から下へ井岡選手の狙いを想像するとすると、内山さんいかがですか。まあね、まあ、何か狙ってるのか、まあ、無難に戦ってるのか、ポイントは取ってるだろうってことを想像して、はい、アパーデック、まあ、とにかくベルトを取るということが一つ、まあ、将来目指したいエストラーダに向けてはこれ大きなポイントになっていくはずです。しっかりとまずはこの試合勝たなければいけません。覚悟のリマッチ、井岡一斗右フック、思いっきり打ち込んでいきました。やはりちょっと待ち構えているような感じになっています。ただこれ内藤さん、ちょっと怖いのはこれで手数がフランコというふうにジャッジがいてもおかしくないですよね。手出さないと。右、これも今フランコ当てました。ボディボディ、まあ、フランコは序盤、5ラウンドですね、カットがありましたけれども、そのカットはよく止めていて、そこまで試合に影響するような感じにはなっていません、現状。何聞いたんじゃない。あ、そうですか。手が止まっちゃった。はい、あ。左。確かにあのプレッシャーかけてますけど、パンチは出してないですよね。ただ井岡選手も、まあ、狙っているのか見ているのか、そんな感じですよね。井岡選手もちょっと手出してないですよね、はい、ちょっと90、内山さん明らかに手数減ってますよね。ちょっと減ってますね、はい、ま
ポイントを取ってるからっていうことであればいいんでしょうけれども、はいはい、ただオープンスコアの試合ではありませんので WBA はどういう風になっているかはこれ開けてみないと分かりません。2左のジャブダブルで出していきますフランコ。あのジャブはやっぱ邪魔ですね最初から、強いパンチ当てました。そうですね、最後だけだったんですよ、ヨカラ選手が手を出したから。さあ残りは2ラウンドになります。相手が体重超過をしているという中でここまで戦ってきました井岡一斗、まあ、本当に本人もね、挑戦をするそのし続けるものしか見せられない景色を見せたいというふうな話をしていました。山本さん、ここまで試合ご覧になっていかがですか。挑戦者の志といいますか、本当お手本のような存在の試合をしてくださってるなと思います。もうすでに、ね、いろんなタイトルも獲得をして、本当にもう栄誉は相当に受けているんですけれども、それでもさらに挑戦をしようという今日難しい状況。ただここまでは井岡しっかりと自分のボクシングを披露はしています。ただ直近の2ラウンドに関してはちょっと心配な流れになっています。ボディちょっと手数がやっぱり止まっていて、打たしちゃうとちょっと、はい、あの止まんなくなりますよね。ボディ様子を見てるのか、はい、ね、まあ、聞いてるってことはあんまないとは思うんですけど、狙ってるのかな、はい、ちょっとあのジャブとかの手数も内藤さん減ってますので、はいはい、左ボディを狙ってかなっていうか、僕はちょっとね、思うかな、はい、序盤はあのパンチを、ね、本当に嫌がってましたからね、今相打ちでちょっと左フックを狙うようなシーンがありました。右から上、そしてボディ、まさにこれですよね、さあフランコもちょっと減りましたね、やはりボディを受けた後っていうのはちょっとフランコ止まる傾向があります。そうなんですよ、やっぱり嫌がってますね、ただあれはあの一発で狙おうとしてもいけないので、井岡選手としては内山さん、はい、まあ、このボディにつなげるためにどういうふうにやっていくかですよね、うん、やっぱり上下あのやっぱアッパーからのとかいろいろ組み立てながら打つことですね。あのただ、はい、フランコ結構やっぱ出てますよこれ、手数も出しますよ、はい、うまいうまいうまい、止める止める、今のアッパーうまかったですね、ちょうど相手がちょっと出ようかなというふうに思ってた先でした。今ストレートちょっと危ない、今のストレート井岡も返します。マントゥフランコも返しますが、左のジャブからボディ上、ボディ、ただちょっと危険な距離に入るケースはこの井岡はあります。ただフランコ の、 あの手数がやっぱ減りました、ボディ返す、やばい、やっぱちょっと危ない前に入るケース内山さんありますよね。アッパーダブル、右打ち下ろし、ボディー効いた、動きが止まりましたが右フック、残り20、ちょっとフランコ落ちましたね、はい、落ちましたよ。いや内山さん、ここチャンスですかね、ですね、はい、もう行ってほしいですけどね、岡選手、左フック、左フック OK、 マントゥー、ここでまた井岡が手数出してきました。僕今あの僕今は井岡なんですよ。それはどういった点ですか。ちょっとあの僕の人で言えば井岡なのかな、うん、当たった一つで言えば僕はその第スーパーフライ級タイトルマッチ12回戦スーパーフライ級ラウンド12ラストラウンド、さあ井岡最終ラウンドに行きます。山本さん、最後の1ラウンドになりました。本当ですね、ライケンさんと私の予想のように左盛りで倒してほしいです。はい、いやジュニアさん、そのチャンスはありそうですもんね、あとフランコ陣営が勝ったのも優秀ですよね。いや、よく止まりましたよね、結構開いてましたからね、4センチぐらいですか、あの後ピタッと止めていきます。危ない危ないパンチです。結構ああいったパンチは採点ジャッジ影響を打ち合わせしそうですよね。そうですね、やっぱね、分かりやすいパンチというか、はい、比較的今日は被弾が多くなっています、まあ、ディフェンス能力は非常に高いですが、今日はどちらかというと打ち切りに当然行くというシーンが井岡一斗はあります。左のジャブを出していく、ワン・ツー、
めるライト戦、やはりフランコ来ましたね。そうですね、はい、やっぱり最後取るぞっていう思い感じます。左のフックを返しました。ちょっと弱々しくなったな。だいぶ踏み込みですか。疲れてると思います。はい、パワーも減ってます。手数も減ってるけど体だけは前に出てきています。はい、まあ、この辺りはね、あの体重超過の影響もあるのか分かりませんが、こういった形で今フランコ前に来ています。リグッキー最終ラウンド確実に取ってほしいですね。しっかり印象を内山さん残したいですね。そうですね、ただフランコは、ね、やっぱね、結構手数出てるんですよね。これやっぱりどうでしょう、手数をあの重視するジャッジには結構印象いいですよね。フランコ当たってることはやっぱ当たってるんですよね。今日は比較的被弾が多くなっているようか。ああここも1回止まりました。ボディ返す、左フックボディ。ヨカもきついと思いますよ、このラウンド。効いたか。あ、ただちょっとフランクは下がっていきます。右のストレートボディ、ちょっと一瞬効きましたね。明らかに大きく止まった左フック。さあここはヨカチャンス。ジュリアさん、ここ行きたいですね。嫌がってる。さあちょっと相手の様子を見ながら残りは1分切ってる、ラストスパートいけるかどうか。井岡本当タフですね、やっぱフランコタフボールですね。ガクッと落ちなかったです。ボディー、ここも止まりましたが、それでもアーバス選択チャンス。井岡右当てる、最後の余力ボディー打っていく、左フックボディー、このボディー。ああ嫌がった、嫌がった。どうでしょう、少し印象を残せるようなパンチでしょうか。右一バッター、右のフック、右が今下がった。フランコは下がった。残りは15秒。嫌がってるね。めっちゃ嫌がってますね。これはおそらく明確にダメージ。いやーそうですね、フック印象を残しています。さあ最後、最後どうだ、いけるか。下がってる、下がっている。勝ってると思ってるのかな。So guys, that was a terrific super flyweight battle between Kazuto Ioka from Japan and Joshua Franco from the USA. So these two fought before, both as champions holding a major belt, Ioka with the WBO and Franco with the WBA. The previous fight actually ended in a draw, and as Ioka wanted the rematch, he relinquished his WBO belt to fight Franco again. Now, unfortunately, Franco didn't actually make weight this time, so Ioka could only contest for the WBA title during the fight. I have to say, guys, Ioka superbly took the belt in this matchup. In my opinion, the fight was filled with skill, patience, tactics, and some high-octane action. Joshua pressed to be first in many of the exchanges, and for the most part, veered to the side of volume as opposed to accuracy. Now, when focusing on Ioka, he displayed amazing boxing IQ, brilliant counter-punching abilities, and looked for punch placement in a lot of his attacks to chip away at Joshua's armor. I could see the impact of the damage he did to Franco's body. When I look at this fight, it's an interesting one because it wasn't a blind contest for speed. There was patience involved, defense, and also anticipation. Regarding the defensive aspect of the fight, I did enjoy watching Ioka use all three types of defense. He had good head and body movement. You could see him being very reactive with his hands to block punches, and his footwork was very adept for avoiding and smothering the work of Franco. So obviously, as I've previously done a video on it that you guys should go and watch, Ioka went on to successfully defend his WBA title in his last fight against Josba Perez, which followed this fight against Franco. And now it looks like we may have a unification bout with Ioka and Estrada, or a mandatory clash with Ramirez. So guys, like all good things, we shall have to wait for the updates to emerge on this. But before we wrap things up, this fight between Ioka and Franco was extremely entertaining, and I thoroughly enjoyed reviewing the bout. Anyway guys, that's all for now. I really hope you've enjoyed watching this video. Please remember to smash the like button if you have enjoyed watching this particular update. Remember to leave a comment within the comment section if you want to add anything about my boy, Kazuto Ioka. So until my next one, peace out.